こんにちは、くまみきです。今回もリメイクチャレンジやっていきたいと思います。なんか英語だとリファッションチャレンジとか言うみたいなんですけど、この前ね、こちらにあるひなたゆいちゃんにいただいたね、もう着なくなったお洋服をリメイクして、で、その時にね、すごい他にも色々もらってるんですよ。というわけで今日はね、こちら、じゃじゃん。可愛いんだよね。もうこのまま着たいんだけど、こちらの可愛い黒のレーストップスをヘアバンドにしてみようかなと思います。今私こういうのつけてるんですけど、最近こういうのすごいつけるようになったんで、もっと欲しいなと思って、これを分解して作ってみようと思います。できるかな？ドキドキ。というわけで今回もやってみたいと思います。それじゃあまずはこのね、トップスを裁断していきたいと思います。ここは頭のリボンに使いたいので、まずここから切ろう。はい、取りました。で、ちょっとここのシャーリングがね、邪魔なんで、これ一回ほどこうかな。はい、ウエストのシャーリング取ったので、肩マットを入れて、こうするとね、ちょっと扱いやすくなるんだよね。これでなるべく大きい四角を取りたいと思います。ざっくりこんな感じかな。で、切った後、この2枚がバラバラになっちゃうと思うので、待ち針で留めておくか、この周りをね、内側しつけ糸で縫っておくと扱いやすくなります。よし、これで切ります。反対側でも同じぐらいの布を取りたいと思います。次、ここのサイドのね、余ったとこ使おうと思うんですけど、今回3センチ幅のゴムを用意したので、これを通して縫い代分と、あとちょっと余裕を持たせたいので、こんぐらいで切ります。だいたいこんぐらい。ざっくりとこんぐらいでね。こっちの方はもうね、縫い合わせてあって輪になってるので、表と裏このサイズでつなげて取りたいと思います。で、反対側の脇も頭のトップに作るリボンのね、中心隠すのに使いたいので、ちょっと残りで適当に取ります。5センチ5センチの幅取って、どのぐらいのボリュームになるかわからないのでここなし。こちらも同じようにしつけして取っていきます。はい、これでパーツが揃いました。大きい2枚は頭の上の方に使う布で、袖のレースはリボンにします。で、リボンの中心の布、そしてゴムを通す部分の布です。それじゃあここから縫っていくんですけど、最初にこのトップの布2枚を中表にして縫い合わせます。はい、くっつきました。そしたらですね、この頭のリボンになるとこ以外の全てのパーツ、パタンと中表で縫い合わせます。はい、みんな縫えたので、これを表に返します。でもこの時に
もう縫い合わせて明らかにしつけいらないなってところは取っちゃいます。でも取りすぎるとこのまだ縫ってないとこも取れちゃうんで、それは気をつけながらしつけ取っとくと後で取り忘れがなくてやりやすいかなと思います。これ取ってどうするかっていうと、このトップの布だけやりたいんだけど、この布の端を内側にちょっと多めにね取って3センチぐらいかな、まあ適当でいいんですけど2センチでも3センチでも感覚でやってるんで、こんな感じで中に折り込んでしつけをかけます。はい、こんな感じですね。反対側も同じようにします。でこの時に今先に折ったところから中心までと反対側も同じ距離になるようにしてください。リボンのね中心がここになるんで、その方がなんかいいかなでも私結構リボンちょっと中心ずらして使ったりするんで全然ずれてもいいかなって感じなんですけど、一応揃えて作りたいと思います。はい、両方折り込みました。はい、そしたら今こんな感じですね。表はこうで裏の中心に縫い目がねクロスでくるようにしています。でちょっとこのままじゃ結構太いので中心を折って縫い留めていきます。幅はもうお好みですね。デザインって感じでちょっと太めに作ろうかな。もう感覚で作ってるんですが、これでもう手縫いで縫い留めちゃおうと思います。手縫い糸2本取りで見えないところで縫います。でこっちの表の方は後でリボンくるから、まあ、そんなにわかんないんだけど、裏の方は見えちゃうと思うので裏に出てくる糸がなるべく少ないように縫っていきます。はい、できました。でね、多分大変なのここなんですよ。ちょっと一回今つけてるの取るわ。ちょっとやだ、恥ずかしい。でこれを実際に頭に当てて、で後ろのこの足りない部分のゴム、この長さを決めていきます。お、いい感じだな。結構ね太めに作ってプリンをいっぱい隠したいと思ってるんですよ。あ、でもここも後でタック寄せてギュッてなるからそれも仮定しつつ、こうやればいいのか、逆にこっちでやればわかるか。こうやってで足りない分のゴムの長さを測ります。このぐらい足りないのでちょっと爪でここってやっといて、両端プラス1センチ1センチ縫い代欲しいんで、今こう持ってるとこプラス2センチで切ります。はい、切りました。そしたらですね、これがゴム通すパーツなんですけど、これにゴム入れて縫い留めます。まず片方縫い留めたらこうグイグイグイっと寄せて反対側にもゴムが届くようにして留めます。ビョンビョン。そしたらこのトップのパーツとゴム部分のパーツを縫い合わせていくんですけど、今ねすごいここの差が広いので、この中心でねパクッと食べさせちゃって、ちょっと一回クリップで留めます。でこの余りの部分はよいしょ、裏側でこうやってパタパタっと折ってタックにしちゃいます。真っ黒で何も見えねえが、パタッとちっちゃくするんだ。下からの上って感じですかね。はい、これでここガガッとミシンかけたいんですけど、ちょっと縫いづらいにも程があるのでしつけで留めます。はい、こんな感じで留めました。反対側もね同じようにパクッと食べさせて仮留めします。はい、こんな感じでねだんだん完成が見えてきたんじゃないでしょうか。汚いけど。でここで1個ポイント、
この後ここミシンで縫っちゃうんで、ミシンで縫う前に必ず一度頭につけてサイズが大丈夫かチェックしてください。私も確認して大丈夫だったのでこのまま縫っていきます。めちゃめちゃ分厚いんで今回最大の難関なんですけど、このね縫う生地の厚みがすごい時は針の先こっち側にもね厚みを持たせて高さを揃えてあげると縫いやすいです。返し縫いします。ここは丈夫にしたいので往復したいですね、丸ごと。もう一回いきます。なんとか縫えた。はい、そんなわけでね、縫い終わって今頭につけながらこれです。頭のリボン研究中です。最後はねリボンを作って縫い付ければ完成なんですけど、これね袖になってたとこのレースを普通にこうやってリボンにしようかなと思ったんだけど、あまりに大きくってね、いろいろサイズ試してもすごいバカっぽくなっちゃって、リボンがでかすぎてなんかなって思ってモニョモニョ動かしてるんだけど、片方に寄せちゃおうかな。もうヘッドドレスだよね。こんな感じでつけて少しボリューム抑えようかな。悩ましい。もう手縫いで縫い付けていきます。お袖のねレースをこうパタパタっと折った感じです。パタッとしてちょっといらないとこ切ります。これで縫い付けます。でこのままだとボリュームがすごすぎるので、ちょいちょい見えないところで縫い留めようかなと思います。もう一段、次はちょっと短めに重ねます。片方めっちゃボリューミーになったんですけど、反対側何もないので余ってるレースをねここにつけたいと思います。こっち側はあんまりボリュームなくていいんだけど、何もないのも寂しいので気持ちばかりのレースを飾ります。もう黒すぎて何が何だかだと思うんだけど、こんな感じでねつきました。でこのリボンの中心ね作っといたパーツを一周巻きつけて縫います。本当はね土台の上にリボンってやろうと思ってたんだけど、巻きつけてね全部包むことにしました。チャンネル登録よろしくお願いします。はい、というわけでこんな感じで完成しました。これ作る人の癖とか出ると思うんだよね。私が作るとね何でもかんでも割とボリューミーになりがち。これもすごいボワーンってなりましたね。普通にさ大きいリボンドンって真ん中にあったら多分使いづらいかなって思ってサイドの方にボリュームを出してみたんですよ。こっち2段でこっちはちょこんと出る1段で作ってみたんですけど、そしたらなんかヘッドドレスみたいな感じで使えるかなと思って、で結構ここ太めに作ったんで、私の今5月下旬にこれ撮ってるんですけどプリンのねこの髪の状態もこれで大幅に隠せるから、それは結構自分でお気に入りポイント。後ろのここも太めなんでいろいろ編んだり結んだりしたやつねすごい隠しやすい。いい感じです。いやーゆいちゃんからいただいた洋服がすごい大活躍ですね。ゆいちゃんありがとうございます。今日の動画参考になったかちょっとわかんないんですけど、洋服リメイクすればまた違うものにしてね使うことができるので、皆さんもよかったらやってみてください。結構ねあれなんですよ、その洋服の布自体は気に入ってるんだけどサイズが合わなくなっちゃったとか着なくなっちゃったとか、そういうのもねこういう風にすればまた活用できるのでね、リメイクめちゃめちゃおすすめです。
というわけで今日の動画楽しんでいただけたらグッドボタンとチャンネル登録よろしくお願いします。本日もご視聴ありがとうございました。バイバーイ。今日ご紹介するのがこちらです。かわいいマヨネーズ。私の動画見て手芸道具揃えてそれでね作ったそうです。嬉しい嬉しい。素敵ママ。癒しをありがとうございます。それでは皆さん次回も一緒に自分だけの可愛いを作ろう。バイバーイ。